ある時、何も持っていないことに気づいた。幸せが詰まっていると思っていたポケットは実は空っぽだった。そこに何を詰める努力もしてこなかったんだから当然だ。でも俺はそんなことさえわからなかった。漫然とした中身のない人生を歩いてきたからだ。そしてある日突然、自分がたくさんの時間を失っていると感じた。俺は誰とでも話せた。どんな奴とでも。でも、親友はいなかった。ただの一人も。それがどういうことだか考えるまでもない。俺の人生は、ひどく薄っぺらいものだった。昔馴染みの神戸小鳥だけが、唯一気兼ねなく話せる友達だった。そう、友達だった。やり直すんだ。そして次はうまくやる。切なる願い。でも多分それはとても難しいことなのだ。みんな苦労している部分なのだ。人は自動的に幸せにはなれない。自力で幸せに歩いていかなければならないんだ。幸せって何だろう。青春みたいなことだろうか。なら青春とはなんか眩しいものと小鳥は言った。知るか、いちいち考えることじゃねえ、と吉野は吐き捨てた。ずっと昔、誰だかが人生の綱渡りと口にした。三人の意見はどれも正しいように思えた。眩しくて、知らなくて、恐ろしげなもの。難しいはずだ。それは答えがないってことだから。でもそんなものを探す旅を始めようと俺は決めた。だけど時間は残酷に過ぎていく。あっという間に夏が来て、瞬きする間に秋となる。気がつけばもう2年生だった。焦っていた。未だに俺は手ぶらのままで。なのに何をすればいいのかさえ見えていなかった。空回りばかりしていたんだ。
もういい加減我慢ならねえ。天王寺、俺とデュエルしろ。決闘って意味で使った。てめえと親友になったつもりはねえ。そいつを今日体に理解させてやる。大久保、校舎裏に来い。そこでジ・エンド食ってやる。なんだ、上等だ。そんなてめえの吠え面、見物だな。放課後だ。忘れるんじゃねえぞ。もうよ。
もしもし。もう。もし。すごく幸せな夢を見ててね。自動販売機でジュース買ったらね、お釣りの小銭がいつまでも出続けるというビッグドリーム。いつまでもいつまでも貯金箱にコインを入れ続けることができるんだよ。こないだ1000万貯まる貯金箱ってのを買ったんだけどね、ドラム缶みたいに大きいの。いやー、豪気だよねー。だよ、人生に張りができるよ。えへへ。あ、そうだったよ。大丈夫、神戸家は放任主義だから。それがあんた、うち。あ、ただいまだよ。うん、もちろんだよ。森は庭みたいなものだもの。快適すぎて、つい昼寝しちゃったよ。
母さん、お母さん、小太郎くんはいい仕事をしたよ。どーんとお礼してあげてよ。どーんと。うん、行くと思うよ。休んでばっかりもいられないしね。うん、おやすみ。Thank you.